中学校卒業して15から20歳までずっと沖縄にいた。15から？アクターズにだからずっといたよ。5年間か。沖縄アクターズにいたの？そう。え、みんなの憧れ沖縄アクターズにいた人？いたね。ずっとイエーイってやってイエーイって。だからこのキャラなんだ。そうかもしれへん。結構ね、これまでのゲストさん、うん、入りたかったけど入れなかったみたいな人が多くて、うん、3月にゲストで出てくれる、うん、方は、これは東京校のアクターズ出身の方がね、こう出られるんですけど、まあ、そっちの動画もよかったら見てください。ご紹介。ご紹介。沖縄アクターズに行ってたら、ムロちゃん、スピード、ダパンプ、三浦大知くんの後輩でしょってなっちゃうよ。なっちゃうよね。でももうそこがほら、テレビに出た後に行ってるから、その後に出てる人らの時には一緒におった人とかもやっぱいるんやけど、言われへんねんな。言われへんねんな。公開できないそうです。分からへんけど、私はさ、そら言ってもいいかもしれんけど、あちらがこまな良くない可能性も。すごい。いいな。沖縄行ったことないねんな、行ってみたい。めっちゃなんかだから出て、そこがめっちゃ自分のそのダンスがもうめっちゃかけたって感じやから、うん、濃い5年間だったんだね。そう。だから逆にその大阪に戻ってそのさやかと出会った頃はもう趣味にしよう、趣味にしよう、趣味にしようっていうとこよ。感覚はね。そう。そうなんや。バリバリやっていこうじゃなかったんや。もうあのスタートは、もう一回絶対ダンスやめようって思ったし、時やって。あ、そう。やっちゃうと、やっぱもう、やりたい、あそこ行きたい、これやりたいってなっちゃうから、褒めるために、もうダンスはやめようって思ったのが二十歳ぐらい。早くない？そう、なんていう、だから多分それこそそのやばい人らを見てるから、もう無理とかさ、なんかここまではいけてもここまで無理とか、なんかそういう見方をしてしまう自分になっちゃってたというか、なんか意外意外意外、もうポジティブどんどん行け、ゴーゴーみたいな人かと思いました。まあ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 、そういうところもまた確かにあるけど、そうだからその二十歳ぐらいの時にもうやめようって一回やり始めると、もう好きやからうわーってなっちゃうから。うん、一回離れようって言ってたけど、やっぱりさ、踊りたいってなって行き始めたのが、あの、AX？ そう。そうなんや。うん。だからほんまに週1みたいな、もう自分で週1って決めていくみたいな感じで、行き始めて、うん、そしたらそのダンオペのオーディションあるけど受けへんって言われて、めぐみ先生に。うん、で、あ、ほんなん受けようかなって受けたのがあれ。そうなんや。そう。そっからまた、火はついたんですか？そっからまた、あ、そうやな、なんかやっぱ楽しいなってなって、ほんでそれこそまたそうやって出会っていくやん、したらやっぱ楽しいけど、うん、まあ、その時ちょうど就職もして、うんうんうん、うん、だから普通にも働いてたし、うん、そのほんまに息抜きというか楽しみ、自分の楽しみとして週 1AX に通うみたいな感じで。週1ででもあのクオリティのパフォーマンスだったんだね。うん、週1 やっぱりその5年間の沖縄でのあ、まあまあでも、うん、土台がしっかりあったからこそなんやろうけどね。ほんで26まで、まあその働きながらお金貯めて、うん、お金もまあまあある程度貯まった時にダンスしたかったらアメリカ行こうって決めてたんよ。もう最後や、そんな最後か分からへんけど、感覚で26歳やったから、その時が。なんでさ、セーブしよう、セーブしようっていう自分もいるのにさ、次のダンスやりたい環境がせずぶっ飛ぶの、うん、分からへん。本場じゃん、ロスなんて。あ、まあまあそうかも。まあ、ね、スープじゃない、ハリウッドは。まあまあそうよな。なんか行ってみたいっていうのが、やってみたい、行ってみたい、行こうみたいなとこはやっぱあるわな、確かに。それで来たのが26の時やから。でいらっしゃった時にあったんだもんね、うん、私もそのタイミングで。そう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 。それこそさ、なんか、夕方サーブドとかわかる映画。難しい。ちゃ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 。それ、そうそう。それに、もう、行きたいみたいになったわけ、LA に。オマリオンと踊りたいみたいな。ゲオマリオン、そうね。そう。でも、ほんで、オマリオンとリハできてやん。イエーイ。それが、マリオン入ったの？私の人生の、そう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 。なんか、あ、もう、なんかもう自分で。ここその当時結構ロスのね、ダンススタジオにはオマリオンが練習してるっていうのはよく聞いてたんやけど、うん、会えたの、うん、オマリオンに。そう、しかもその振付師をやってる人のところで結構めっちゃ行ってたから、なんかそれポイントかも、結構 LA で、うん、誰のやりたかったら誰の振付師のクラスを受けるっていうのがめっちゃ大事やんか。
その流れ全然ちゃう人の受け取ったってさ、なれるわけないんやから、絶対その、まあ、ビヨンセが好きだったらビヨンセの振り付けをしてる人もところで受けなら繋がらへんやん、うん、まあ、それはもしたまたまのあれで行く可能性だってあるけど、やっぱりそのさ、どうやって自分が一番近い道っていうかそこに行けるかをやっぱ多分自分なりにやっぱ考えてたよなと思うんやけど、ちゃんとその先生のクラスを受けながら行ったらオマリオも来たの？その人が振り付け師やるってなった時に行くぞってなって呼ばれて、でだから1個作品一緒にやった。それはねめっちゃなんていうのいい思い出映像とか残ってるの？それがさ、そう、分からへん、残ってないねんな、うん、多分。そうなんだ。すごい経験やね。でもね、なんかロスに行ったからこそできる。うん、マリオ会ったことない、ね、それはそう、なんかそれ見ていく、そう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 、なんか自分で 見たものを行きたいって決めて行ってみたいなとこはあったり、でももうなんか、うん、一緒に踊ってた子らがボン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 、それこそ出だすとさ、なんかやっぱりすごい思うことってあるやん。その一緒にぐらいに来て、一緒ぐらいにクラス受け始めてって、だからなんかすごいその、まあ、変な解釈の仕方かもしらんけど、出始める頃ってあるやん、やっぱりそういうチャンスが来る頃に、うん、そこら辺でちょっとでももうちょっとしんどくなってきたなみたいな、その現実も見えてきて、あ、こうあれじゃ1年じゃ無理とかさ、それはもちろん1年でボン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 行く人もおるけど、まあ、そういう子たちがね、みんな集まってくるもんね、うん、世界中から、うん、そうで、やっぱ2年3年おらな無理やなとか、すごい現実が自分の中でやっぱ見えてきたり、あ、ビザこのままじゃ無理とか、なんて事務所に入らな無理とか、そういう壁もやっぱり実際あるし、その情報自体がもちろんもらわれへんとかさ、入らないととか、うん、すごいそのチャンスも狭まってるから、広げないと広げないとっていうのも見えてきて、現実がすごい見え始めて、あ、疲れた、しないみたいな時にできたんよな、その妊娠して、今からやるんやったらあと 2,3 年は本気でやらな無理みたいな状況でもあったりした中でできて、なんかちょっと自分でダンスってやめれてへんかったやん、その言ったら20歳の時も無理やった、うん、なんかそう、別にやめんでいいんやけどな、もうそのもちろんうまくできるんやったらいいんやけど、なんか自分の中ではそういうものやったんやと思う、ダンスが。なんか限界ってないよな、こう上手くなりたい、こう来年はこうこれを結果出したいっていうのが、うん、多分ダンサーってこれね、うん、多分一生続くんですよ今の自分に満足してないって多分一生続く、うん、もう私やったら20代とか結構いろんな経歴持って走ってきましたけど、うん、30代子供産んでも、例えば私やったら今年はね、うん、ディズニーのオーディションを受けたいと思ってる、うんうん、やったことないから、うん、受けたことすらないからっていう風に、こう欲がどんどん出てくるんですよね、うん、今までこんだけダンスやってきたけど、うん、高みを目指したいっていうのは、うん、あの切れないんですよね、実は。なんかそうか、何歳までに結果出したら子育てに入ろうとか何歳までにやったら結婚しようっていうのを言っても、うん、その結果出そうがね永遠続くので、うん、ちょっと切れないんですよね自分ではなかなか。そこでこうやって戦ってたら、そのやっぱ横にいた子がもうボカンって言ってもうたっていう子がもうボカンって言ってもうた子がいっぱいおるから、すごいしんどかったと思うよな、自分がそこにもしいたら。いやすごい、なんか長男ありがとうって言ったら変やけど、なんかもうあんたもうええでって言われた感があったっていうか、もうそう子育てしてどうぞみたいな、オッケーみたいな、なんかそんな感じで、すごいなんか自分の中でちょっと一回区切りをつけれた。あ、すごい、いいタイミングの時に来てくれたんだね、かもしれへんなって勝手に思ってるまあ20代後半っていう、まあ言ったら、うん、産婦人科の先生とかからすれば一番こう、うん、安全にリスクも少なく、うん、こう妊婦期間が過ごせる時期に言ったらお腹にやってきたわけじゃない、うんね、だからそういうのも含めてこうなんかいろんなね、うん、いいタイミングが、うん、なんかそう巡り合わせがあったかなとは思ったりもするし、けどダンサーっぽいこと言ってるけど、なんかもう全然10年ぐらい踊ってないそう、やっぱもうほんまに子育て母ちゃんって感じで日々運転して連れて行って降ろして、そう、走ってるわけですね。そうそう、コロナのあれで事情で逆に就職が決まってみたいな感じで今普通に働かせていただいてへそう、だから仕事もしつつ、時代の流れに乗りつつ
でもそうよな、なんかいい、ね、いいか悪いかは分かりへんけど、やっぱコロナの時ってすごいね、いろんなものが変わったし、いろんなね時代のシステムがボカって一気に変わった感あったけど、なんかそこでありがたくお仕事させていただいて、でまあ子供もちょうど小学校、下の子が小学校っていうところで楽しくというか止まらずに動いてるって感じかな。日々ほんまにありがたいよね、このダンスしかやってないし、別にまあ働いてたとはいえ、日本で働いてた時も関空の免税店にいたんやけど、あ、そうなんや、そうそうそう、そこで働かしてもらってたりとか、それも私が働けるようなあれじゃないのに、まあ声かけてもらえて、働かしてもらえて、それでアメリカも来れてみたいなさ、やるって言われて、あ、じゃあやりますって言ってやらせてもらってっていうのがすごい多いから、なんか今いろんな偶然とか、その時のハプニングみたいなもので、こう今の生活があるみたいな感じになってるけど、まあでもね、なんかそれもその時その時でこう、この状況をポジティブに捉えられるこう判断力と行動力というか、そこでこうどうしようってこう後ずさりしてしまうんじゃなくて、この感じでさあどう生きていこうっていうのをこううまく自分に合ったやり方でチョイスしていける力が半端なく強いんやなっていうのは大阪にいたわけじゃなくそうだね、だからそう沖縄行って、逆にそう大阪ほんま勝利だから、ね、まあ、育ってるんやけど、なんか結構その自分の中身作られる時期にはそういうなんかちょっといろんなところにいる感はあるかもしれへんなとは思うよね。そうだよね、まあ、ふるさとの中だけど、面白い人生を生きてますね魔女の宅急便見すぎたなすごいですね、やっぱりジブリは宮崎さん。そうよ、え、それでもね、まあ、いろんなところに行ってもこう強くたくましく生きてる中ですけども、今後もだからずっと、まあ、小学生にも上がったということで、子育ても今後の人生ももうずっとロサンゼルスで過ごしていく、今のところはっていう感じかな。やっぱりその何とも言われへんよね、これもその、まあ、子供のタイミングやったりとか、まあ、自分のタイミングやったりとか、どこでどうなるか分からへんけど、今はとりあえずここで子育ては頑張ろうと思ってやってるけど、どっかのタイミング、例えばね、中学校行くとかの分からへんけど、タイミングどっかで、あ、帰ろうって思ったら多分帰るやろうし、お子さんはどうなの、こう言葉は何をこうどっちも喋れるの、喋れるのはね、喋れるよね喋れるの、こういう環境が、お友達がだってもう英語ってことだよね。そうやね、現地だから今逆に下の子、上はもう全然大丈夫なんやけど、4年生やし、下の子がやっぱり大変、今めちゃくちゃ日本語が強いから、この子は。あ、そうなんだ、へー、今一番多分大変頑張れー、そうか、なるほど、そういうのもサポートしていきながら、まあそれでもさ、ロスでこう子育てずっとやろうかなってこうしてて、こういいところを、ロスの子育てのそのいいところっていうのがあったら教えてもらえる、なんや、最後の質問になるかな。私から出るもんって言ったらなんかちょっとあれやけど、いいこと言えるか分からへんけど、なんかほんまに気にせんでいいかも周りを気にせんでいいというか、人のことは人のことやし、自分のことは自分のことやんか、だからなんか別にどこに対してどうこう言うこともなく、自分の子育てこうやと思うようにやればいいし、気遣わんでいい、ちょっとこう同調圧力って言われたりもするんですけど、みんなと一緒に揃える右を見て前見て習いみたいな、やっぱ教育っていうのがどうしてもあの、昔ほどではないけどやっぱ根付いてるとは思うんです。だからそういうところはみんなと一緒にしないと、とかいう世間一般はこういう家庭が普通なんだからっていうのにはとらわれなくてもいいってこと、いいんかなって思ってる。まあでも日本でも上の子が3歳の時に、まあ、幼稚園行かしてた、産んだ時に、下の子産んだ時に、そうちょうど3歳になるから4月から、そう、そっから半年ぐらいかな、日本の幼稚園に行ってて、ね、すごい良かったし、めちゃくちゃ幼稚園ってすごいと思った、日本の幼稚園すごい良かったし、なんか人も良かった、けど多分なんか分からへん、私が多分行きやすいんかなって最近思う、こっちかの方が、言ったらうちもこれから幼稚園が始まるんだけど、下の子は、でやっぱりこう係とかもね、やっぱりあるんですよ、幼稚園は特に、あの専業主婦の方が多かったりもするので、保育園と違ってね、だからこう係をやってこう幼稚園の
こう行事とかをお母さんお父さんも一緒に手伝ってやっていきましょうみたいなのがあったりとかはね、やっぱりするんだけど、とママパパもちょっとコミュニケーションを取らないと、うまくやらなあかんって、なんか自分で思っちゃってるやろな、うまくやらなみたいなさ、うまくってなんやねんって感じやねんけど、もないと思うんだけどね、みんな同じ気持ちだと思うんだけどでもなんかちょっとこうさ、リーダーっぽいお母さんとかやっぱおるやん、させーみたいなさ、礼儀、なんか日本の独特のね礼儀とか文化もあったりするから、なんかそういうのがちょっと日向的にはなんか苦手かもしれないってなると、苦手かもしれない、楽なのかな、ロスの方が。そうで、多分誰も他の人のことどうでもいいやと思うよ、アメリカ人って。あの基本ほんまに正味ほんま人のことは別にどうでもいいから、いい意味でさ、干渉がないっていう感じ。へ、別にそうそう、あの子どうなんと思いもしいひんのか、思ってても言わへんのかはちょっと分からへんけどね。こう自分のことを愛するというか、個性を愛するみたいなところも、なんかそこを大事にしようっていうのがね、なんかこう、私もロスとか短い期間しか行ってないけど、そういうのはすごい感じたのがね、やっぱロス、もうなんでそんなに自分に否定的なのじゃないけど、自分そのままの自分を愛したらいいのにっていう人たちがすごい、なんか無駄に自信満々な人多いみたいな。あ、でも、あると思う。そんなほんまに。みんな自信持ってる。体型がどうだろうと、なんかもう、もう全然よ。コロナジーンズ入ってようが、すごい自信あるみたいな。だからなんか、それこそファッションもさ、なんか今でさえ日本も、なんていうんやろ、みんな同じ服なんか着てなくなってるやん。なんか昔ってこれが流行ったらこれみたいなところがちょっとあったやんか。でもなんかそれもほんまになんていうやろ、アメリカもやけど、なんか別にダボダボ着てようが、お腹出してぴったりしてようが、なんか今の時代。スウェットとか絶対おろしい。全然スウェットとか、なんか普通やし、なんか。マッキーみたいな。特にさ、それこそ言ったらほんまに LA の幼稚園の卒園式みたいなやつなんか、B3やしさ。B3やで、お父さんなんか短パン B3 みたいな。だからほんま、もう服なんかそれこそ何万みたいな服着てたら、なんか結婚されるんですかあなたが、みたいな状況になるわけよ。そうなんだ、面白い。逆にスーツとか着てたら、どうしたんでしょうかみたいなさ、感じやん。なんかカチッとした空気がちょっと苦手かなっていう、こう心にこうゆとりがあるというかね、なんかそういうライフスタイルが合ってるかもっていう人は、結構ロスでのびのびと子育てできるかもってことかな。日系ってやっぱいっぱいあるからさ、で日本人が多いっていうのはあるんかもしれん、その会社の財産みたいなやつで、そう住んでる人が多いっていうのは、やっぱりその会社があるところに人が集まるからさ。あ、そっか、意外と日本の会社もあるんですか。すごいあるよ。そうなんや。ロスとかそのニューヨーク、アメリカのね、チャンネルで好きな、あの、YouTuber さんがいて、マスターメディアっていう YouTube チャンネルがあって、有名な、まあ、ビヨンセとか、ジャスティン・ビーバーとか、いろんな人のバックアップをしてる、ダンサーの子3人でやってる、こう、チャンネルがあるんだけど、なんかそういうので結構アメリカの事情みたいな、もうすごい発信されてる日本人のチャンネルがあったりとかして、すごいためになるなと。思ったんだけど、まあ、それの、まあ、ママバージョンというかね、なんかそのチャンネルでは、そのママの人がいないので、ママパパがいないから、その情報は聞けないので、好きなチャンネルなので、なんかそれを自分のチャンネルで誰かに聞けたらいいなと思ったので、本当にありがたいです。なんか一回聞いて、参考になりました。情報でな、気になったその産婦人科だったり、コミュニティだったり、今のもの後で、LINE で聞いたりとかして、ちょっと URL は、説明した概要欄に載せておこうと思いますので、よかったら見てみてください。ゲストで出ていただきましたのは、ロサンゼルスから、二人の男の子を育てるママ、ひなたに出ていただきました。ありがとう、ひなた。ありがとうございました。イェーイ。ありがとう。